またしても我が槍が折られたか。ボイドダーク様、ご報告がございます。メラ、なんだ。遅ればせながら、私は第89代目秘書官ガーゴイル伯爵と申しまして。メラ、死にたいか。要件だけを話せ。ただいまマジョリタ様がご帰還になられました。メラ、無事だったか。ここに通せ。はっ。ボイドダーク様、槍の防衛に失敗したか。お詫びの言葉もございません。奴ら反乱軍の力を見くびっておりました。ですが次こそは二度と醜態は晒しません。何とぞお許しを。私はあなたに見捨てられたら。気にするな。お前が生きて戻っただけで十分だ。ボイドダーク様、しばらく養生するがいい。お前は俺の大事な右腕なのだからな。もったいないお言葉でございます。ボイドダーク様のためならば、この命いつなりとも差し出しましょう。ボイドダーク様のご恩に報いるためにも、必ずやあの憎き反乱軍を始末せねば。第12番キリア暴走。どうやら片付いたようですね。カッカッカ、まるで歯応えがねえ奴らだったな。魔将軍マジョリタを倒したオイラたちの勢いはもう止められねえぜ。ささ、魔力の槍を破壊するですぴょ。よし、今度はオイラに任せてくれよ。失敗したらプリニーに降格ですわよ。勘弁してくれよ姉子。はっ。どうだい姉子、これなら文句はねえだろ。ん、どうしたんだ。みんなして不満そうな顔して。どうも簡単に浮きすぎですね。これまでと比べて守りも薄かったようですし、ロストの戦力が弱まってきているのかしら。すでに多くの魔界で反乱が起きています。おそらくはそのせいでロストの戦力が分散しているのでしょう。今や僕たち反乱軍はその魔界全土で起きている反乱の中心とも言うべき存在になりつつあります。ま、プライドの高い諸魔界の魔王の方々は認めないでしょうけどね。クリストさんは100億のロスト軍にもうかつての力はないとお考えですかぴょ。はい、僕の推測ではロスト軍と反対勢力の数は拮抗してきています。だったら超絶チャンスじゃねえか。このままボイドダークの野郎のところに乗り込んでぶっ飛ばしてやろうぜ。いや、魔力の槍の破壊が優先だ。なんでだよ。ボイドダークは後でも倒せる。だが魔力の槍に苦しめられている魔界を救えるのは今だけだ。何をのんびりしている。お前はボイドダークの復讐をぶっ殺してやりたいんだろう。
黙れ。お前は引っ込んでいろ。魔力の槍なんて放っておけ。魔界がいくつ消滅しようが俺たちには関係ないことだ。それに俺が解放された暁にはどうせ全部ぶっ壊してやるんだからな。そんなことはさせない。俺は二度とお前に戻る気はない。それでいいのか。今のお前では到底ボイドダークに勝てない。お前だって本当は分かっているんだろう。まあいい、このままいけばお前の意志とは関係なく俺は解放されることになる。お前はもう限界だ。これ以上俺を押さえつけることはできない。黙れ。俺は二度とお前には戻らない。せいぜい虚勢を張っておくがいい。解放される日を楽しみにしているぜ。俺はもうお前には戻らないと決めたんだ、暴虐のキリディア。キリアさん、大変ですよ。どうした？何があった？それが、魔力の槍が刺さった魔界、不沈城塞ドゴールにロストの精鋭が集結しているらしいんです。そこには我々と同じくボイドダークに反旗を翻していた同志たちが多数いたらしいのですが。もはや壊滅寸前の状態らしいのですよ。どうやら戦力を一点に集中させることで確実に防御する戦略のようですわね。涙ぐましい努力ですかと。でもそれってロストの戦力がやっぱり弱まってるって証拠だよな。どうするよキリア、お前のことだから当然。ああ、急ぐぞ。こりゃまたひでえありさまだな。くそ、ロストどもめ、どこに嫌がる。超絶ギッタギタにしてやるぜ。あそこで何かが動きましたよ。ロストか。ロストにやられた被害者のようですわね。早く手当てをするですよ。しっかりしろ。俺の声が聞こえるか。安心しろ。俺たちはロストじゃない。すぐに助けてやる。私たちは奴らに屈しなかった。ああ、よく頑張ったな。あとは俺たちに任せろ。気をしっかり持て。大丈夫だ、必ず助けてやる。何をしているクリスト、早く回復魔法を。おいクリスト、黙っていないで早く。キリアさん、残念ですがすでに手遅れだったようです。そんな最後の魔力が尽きるまでロストと戦い抜いたんですわね。強い心の持ち主だったんだな。キリア、ねえキリアってば。もっと早く来ていれば。くそ！兄貴がこんなに感情をあらわにするなんて珍しいの。
終わったことを嘆いても始まりませんわ。今は一刻も早くロストを殲滅して魔力の槍を破壊しましょう。ああ、分かっているさ。壊滅寸前って聞いてたけどよ、これじゃあもう完全に壊滅状態じゃねえか。見渡す限り瓦礫の山、この分だと生き残りを見つけるのは絶望的かもしれませんね。クリストさん、諦めちゃダメですよ。まだどこかにウサリアたちの助けを待っている人がいるかもしれませんぴょ。そうですね、ウサリアさんの言う通りです。キリア様、俺はまた同じ過ちを繰り返してしまうのか。救えるはずのものをみすみす死なせてしまうのか。何をやっているんだ俺は。キリアさん、あまり自分を責めないでくださいと。そうですわよ、こうなったのはキリア様のせいじゃありませんわ。俺のせいじゃない、本当にそうなのか。え、どういうことですの。なんだよ、俺の顔に何かついてんのか。お前の言う通りだったのかもしれない。こんな光景を見るぐらいなら先にボイドダークを。今からでも遅くはない、奴のところへ。お待ちなさい、あなた本当にキリア様ですの。独りよがりにも程がありますわよ。そうですよ、魔力の槍を破壊するためにこの魔界に来たのでしょう。いつも冷静なキリアさんらしくないですぴょ。一体どうしたって言うんですか。俺はただもうボイドダークのせいで犠牲になるものを出したくないだけだ。リーゼを、たった一人の家族を殺された時の絶望をこれ以上思い出したくないんだ。リーゼ、おい、あれは何がどうなってんだ。セラフィーヌさんがキリアさんを逃がすまいとしているようですね。姉子って束縛するタイプの女なんだな。兄貴も気の毒に。おい、いい加減に離れろ。歩きにくくてかなわない。もう二度と勝手な行動は取らないこと、そして私に永遠の愛を誓うのなら話して差し上げてもよろしくてよ。前者だけなら約束しよう、二度と勝手な行動は取らない。まあいいですわ。でも代わりに一つ聞かせてくださらない。リーゼという方、女性ですわよね。その人が殺された時のお話を私に聞かせてくださらない。ウサリアも知りたいですぴょ。それがキリアさんの復讐の理由なんですか。これだから女って生き物がよ。ずっとキリアが口を閉ざしてきたことなんだ、聞かずにおいてやれよ。そうそう、話すべき時が来たら兄貴はちゃんと自分から話してくれるって。でもなんだ。その女性の死がキリアさんの真なる力を引き出す鍵かもしれません。ゼロッケン君は己の弱い心、レッドマグナスさんは過去の過ち、ウサリアさんは両親の死、みんな何らかの苦しみを乗り越えて真なる力を手にしています。キリアさん、あなたももしかしたら。
俺には真なる力なんてない。あるのは復讐心だけだ。だがここまで一緒に戦ってきたお前たちには真実を伝えよう。俺とボイドダーク、そしてリーゼとの間に何があったのかを。ゴルディオンの娘リーゼロッタはボイドの双子の姉だ。リーゼは変わった女だった。悪魔のくせにまっすぐな性格で、明るくておせっかいで、いつも俺に余計な世話を焼いてきてはよく口論になったものだ。最初は彼女のおせっかいを疎ましく思ったが、彼女の根っからの明るさと優しさにいつしか俺も気を許すようになっていった。俺がゴルディオンの元を離れた後も彼女はなぜか俺についてきた。最初はゴルディオンから監視を命じられたのかと疑ったが、そうじゃなかった。超魔流最終奥義を極められず逃げ出し、打ちひしがれた俺の身を純粋に案じてくれていたんだ。もし俺の中に心と呼べるものがあるとするなら、それは彼女がくれたものだ。氷結魔界での地獄の日々を生き残り、暴虐の魔王とまで言われた俺に心をくれたのがリーゼだ。俺は生まれて初めて家族のぬくもりというものを知った。この時が永遠に続くことを願った。だがそんな矢先のことだ、あのボイドが俺たちの元へ現れたのは。キリア、姉さんを返してもらおうか。断る。断るだと？お前は赤の他人だろうが。違う、リーゼは俺の家族だ。ふざけるな。お前は親父が気まぐれで拾ってきた赤の他人だ。親父からは超魔竜を盗み、俺からは一人の姉さんを盗むつもりか。お前のことは最初から気に食わなかったんだ。ああ知ってる。じゃあ決着をつけるとしよう。本気なんだな、ボイド。当然だ。俺はこの時をずっと待っていたんだ。俺はもう昔の俺じゃない。憎しみの果てに最強の力を手にしたのだ。これで終わりだ。やめて！ね、リーゼ、姉さん、姉さん、なぜ？リーゼ！キリア、弟のこと許してあげて。おい、リーゼ、嘘だよな。目を開けてくれ。リーゼー、姉さんから離れろ、キリア。離れろ。兄貴、オイラ、もうなんて言ったらいいか。キリアさんとボイドダークの間にそれほど深い因縁があったとは。
お前があれほどボイドダークの野郎を憎んでいた理由がやっと分かったぜ。家族を殺された苦しみと怒り、よく分かりますですピョン。あの時俺にもっと力があればリーゼは死なずに済んだはずだ。それなのに俺は何もできなかった。俺はもう二度とあんな思いをしたくはない。キリア様、もう終わりですの？私はまだ満足しておりませんわよ。荒れまくってますね。キリアさんの口からリーゼという女の人のことが語られてからずっとあんな調子ですピョン。ああ、おい、レッドマグナスのおっさん、なんとかしてくれよ。よし、俺に任せときな。あいつとは古い付き合いだ。よっせら、ご機嫌斜めだな。女の嫉妬は見苦しいぜ。誰が誰に嫉妬しているとおっしゃるのかしら。おい、ウサリア、求められるのは兄貴しかいねえ。呼んできてくれ。そういえば、キリアさんはいずこに？あそこですぴょん。我関せずといった様子でお食事中ですぴょん。また食事ですか。しかもあの量と来たら。兄貴の胃袋はブラックホールかよ。あの細い体のどこにあれだけの量の飯が入るんだっつうの。最近カロリーの消費が激しいって言っていましたけど、それでも異常な量なのですよ。いくら飯を食っても無駄だ。酷使に酷使を重ねたお前の肉体はもはや穴の開いた袋と同じだ。どれだけ水を注ごうとも意味はない。もう俺を閉じ込めておくことは不可能なんだよ。往生際の悪いやつだ。だがお前がそうやって意地を張るほど周りに危険が及ぶことになる。お前のその弱い心が次に誰を殺すのか楽しみなことだ。リーゼ、教えてくれ。俺はどうすればいいんだ。あの日以来俺は復讐だけを考えて生きてきた。だがあいつらと出会い、復讐以外にも大切なものがあることを思い出すことができた。そしてボイドに苦しめられている誰かを救いたいと思うようになった。リーゼ、お前が俺にくれた心が俺をこんな風に変えた。そうなんだろう。俺はどうすればいい。ボイドへの復讐を優先すべきなのか、それとも。あら、キリア様、こんなところにいらっしゃったのね。どうした、何か用か。二度と勝手な行動は取らないという約束をお忘れになったのではないかと思って心配しましたのよ。大丈夫だ、ちゃんと覚えている。何を考えていらしたの？俺には考える自由もないのか。ごまかしてもダメですわよ。
リーゼという人のことでしょ。隠さなくても構いませんわ。キリア様の心の中にその人が住み着いているのはお見通しですもの。私の魔眼が効かなかったのもきっとそこに原因があったのでしょうね。よほど強い思いをお持ちのようですけど、私はキリア様のこと諦めませんわよ。すべての男は私に貸し付く運命、それはキリア様とて例外ではありません。いいえ、むしろ思い通りにならないあなただからこそひざまずかせたい。覚悟なさってくださいましね。やれやれ、今さらながらとんでもない奴に目をつけられたものだな。兄貴、そろそろ行かねえか。すぐに平らげる。お前たちは先に行っていてくれ。それは構いませんけど、逃げたりしたら承知しませんわよ。二度と勝手な行動はしない。その約束ならちゃんと覚えている。私との約束をたがえればどうなるかお分かり。想像したくもありませんね。かっかっか、ま、これもセラなりの愛情表現ってやつよ。勘違いなさらないでくださいますこと。これはそのそう、しつけですわ、しつけ。ウサリアンにはわかります。しつけという名のラボなのですぴょん。だから違いますのよ、これは。アマテルセラフィーヌさん、かわいいですぴょん。大丈夫だ、セラフィーヌ。約束は守る。絶対ですわよ。人払いは済んだかい。そろそろ時間だ。俺を押さえつけるのも限界だ。いつまで自分を偽るつもりだ。ボイドダークへの復讐だと、苦しんでいる者たちを救いたいだと、よく言えたものだ。お前は迷ってなんかいない。ただ本性を偽っているだけだ。俺は何も偽ってなど。嘘だな。お前の本性は破壊と殺戮だ、暴虐の魔王キリディア。それは過去の俺だ。今の俺は違う。俺は生まれ変わったんだ、リーゼのおかげで。俺はお前だ。そしてお前は俺だ。いくら否定しようとも、お前の根っこは変わらない。さあ、俺を解放しろ。もっと自分に素直になれ。破壊と殺戮の衝動を押さえつけるな。俺は二度と、二度と。そうやっていつまでも弱い心にしがみついているがいい。お前はもう終わりだ。おとなしく服従していればいいものを。ボイドダーク様の魔力の槍を破壊しようなどと身の程知らずめが。槍を破壊したところでもはや手遅れ。この魔界の魔力の大半は吸い尽くした。それでも戦おうというのか。この魔界は今
滅びるかもしれない。だが私たちの誇りが失われるわけではない。誇りだと？バカな、そんなもののために命を捨てる気か。名も知れぬ男が反乱軍を率いてボイドダークに立ち向かっていると聞き、私は心から恥じた。私は何を恐れていたのかと。命を失うことがそんなに惜しいのかと。誇りを失った魔王など死んでいるのも当然。どうせ死する運命ならば戦って戦い抜いて誇りを胸に死のう。キリアさん、あそこです。まだ生き残っている人がいるようですよ。助けましょう。ち、伏兵だ。気をつけろみんな。そんなもん関係ねえ。正面突破で超絶ぶっちぎろうぜ。油断は禁物ですよ。魔力の槍を任されている部隊です。精鋭揃いに違いありません。敵が精鋭部隊だろうとなんだろうと、そんなことはどうでもいい。キリア様、俺はもう二度とボイドダークの犠牲になるものを見たくないんだ。やれやれ、さすがに精鋭ともなると一筋縄ではいきませんか。へへ、いいじゃねえか。これでこそ歯応えがあるってもんよ。なあゼロン。お、オートもよ。オイラなら何杯でもおかわりいけるぜ。そんな軽口を言えるならまだまだ余裕ですぴょん。キリア様、ここは私たちに任せて生き残った方たちの助立ちを。わかった。また間に合わなかったのか。キリア様、後ろ。やはり犠牲者が出たか。これはお前が弱いせいだ。全部お前が弱いせいだ。俺は手紙だ。あれよ兄貴。クリストの旦那、兄貴の様子が変だ。とてつもなく邪悪で強大な力がキリアさんの体を取り巻いています。何かに取り憑かれたんですかピョン。いいえ、あれはキリアさんの体の内側から湧き上がっているようです。お前ら皆殺しだ。すげえ、圧倒的すぎる。なんて破壊力だ。まさに鬼神。これがキリアさんの真なる力。そうだ、そうに違いないぜ。俺たちみたいに成長して超絶パワーアップしたんだよ。そうでしょうか。それにしては邪悪な感じが。
そうだ、クリストさん、早くセラフィーヌさんの手当てをしないとですぴょん。そうでした。すごかったな、兄貴。この調子ならボイドダークにだって。兄貴、どうしたんだ兄貴。うせえろ。ゼロ。なんか変ですよ、あのキリアさん。まるで別人みたいです。キリア、お前どうしちまったんだよ。あなた、キリアさんじゃありませんね。あなたは一体誰なんですか。俺は暴虐の魔王キリディア。全てを破壊するものだ。史実によると、不沈城塞ドゴールの壊滅により悪魔たちに芽生えた反乱の士気は再び消沈することとなる。彼らは反乱軍の攻勢は危機を呼びつつも、魔帝ボイドダークに対抗できるとは到底考えられなかったようである。だが一方で、悪魔たちの及び腰の姿勢は魔帝の犠牲が増えることを恐れる反乱軍にとってむしろ都合が良かったのではないか。後世の歴史家たちもそのように分析している。どうしたんだセラ、うろたえるなんていつものお前らしくねえぞ。ああ、キリア様、私は一体どちらを真のしもべにすればいいの。セラフィーヌ、俺を選べ。俺ならば必ずお前を幸せにしてやれる。セラフィーヌ、分かっている。俺ならお前の欲望を全て満たせるのだ。おい、変な奴が増えているぞ。次回愛の遊戯第13話、二人のキリア様。そう、私は気づいてしまったのです。二人とも選ぶという第3の選択肢があることを。